はい、というわけで3曲目、多分ラストです。さすがに前のあの、プレミア公開の52分となるんで、今回は3個で終わります。歌ってみたからね。というわけで、はい、夜にかけるですね。これやっぱ何回歌ったか。いろいろあればな、いつ開催されたや。でね、さっきの逆光もね、実はちょっとっていうか、まあ、なんか、まあ、ちょっとね、替え歌入れたから、これもしかしたら入れようかなって思ってる。じゃあ行きましょう。ラスト。離れるからポニー沈むように溶けてゆくように ストレスが終わるように「さよならだけだった」「その一言で全てが分かった」「日が沈み出した空と君の姿」「フェンス越しに重なってた」「初めて会った日から僕の心の全てを奪った」「僕が吐けない空気を惑う君は寂しい目をしてた」いつだってチックタックとなる世界でなんだと触れる心ない言葉でさえ吐いてみたがこぼれそうでもストレスが溜まりて二人から見つけられるストレスが溜まってる時はいろんなことすればいいさ自分が好きなこともやカラオケも行こうよな合わせてしまなくて閉じ込めの日々を抱きしめたぬくもりへと立つから怖くないよいつか日が昇るまで一緒にいよう地味に変えた入れるしかもなんか前も心変えたような気がするしか見えない何かを見つめる君が嫌いだ見とれているかのような恋するようなそんな顔がイライラ信じたいが信じないよ手元存在するきっとこれからだっていつまでそんな魅力を出ないでくるの手のきっと人はきっと人はきっと僕はきっと分かり合えるさ信じてるよ「もう嫌だ疲れたんだ」ってがさあに差し伸べた僕の手を振り払う君「もう嫌だ疲れたよ」なんて本当は僕も言いたいんだ「ほらばチクタクとあの世界でなんだってさ君のために用意した言葉すること歌わない終わりしたいじゃなくさそれで心にした時君は決めて笑った騒がしい日々にも笑えなくなっていた僕はストレスが溜まっているのに飽きないようにこぼれたストレスを君の笑顔に溶けてくるわ変わらない日々に泣いていた僕を君は優しく割り当てたつストレスが溜まっていたけど染みついたように落ちてゆく忘れてしまいたくて閉じ込めた日々に立ち止めてくれたみんなの手を取る美しい風が空を泳ぐように今吹き抜けてゆくもうストレスはたまらないでよそして今夜に駆け出していくっていうわけで、はい、
直ね書いたの入れてみました。ということでね、3曲目終了。とりあえずこれで今日の歌ってみた方がいいです。ということでね、まあ、ぜひプレミアのスペシャルの方もね、歌ってみたいスペシャルの方も聞いてね、でなおかつこの3曲も聞けると嬉しいです。はい、ということでね、いつもね、聞いてください。ありがとうございます。これからもね、頑張っていきます。また次の動画でお会いしましょう。バイ。